日本時間の8月31日からオストラバを会場に開幕しているジュニアグランプリ第2戦チェコ大会。競技初日には男女シングルとペアのショートプログラムが行われ、島田麻央選手が首位通過するなど日本の若きスケーターたちが大活躍となっています。今大会には与えられたすべてのカテゴリー枠に日本勢が出場。男女シングルはもちろん、特にペアの村上春樹選手と森口澄忠選手組の春澄ペアや、アイスダンスの木田奈緒選手と森田正也選手の木田森カップルに大きな注目と期待が寄せられていました。競技初日となった日本時間9月1日には男子、ペア、女子の順にショートプログラムが実施。この大会の様子はジュニアグランプリ公式 YouTube にてライブ配信されているとあって、深夜の時間帯でありながらも多くのファンの方々が日本の若き力を応援していたようです。先陣を切ったのは男子シングルの垣内春選手。原産サマーカップでも演じたリベルタンゴを披露し、予定していたジャンプを見事成功させると、フィニッシュにはガッツポーズも。この演技で 64.58 点を獲得し、21選手中8位と上々のデビュー戦となっていました。そして15番滑走にサマーカップ優勝の吉岡希選手が登場。マラゲーニャを演じ、冒頭のトリプルアクセルを華麗に決めると、続く連続ジャンプも成功。最後はミスもありましたが、こちらも初のジュニアグランプリ戦で 72.03 点を獲得し、2位通過としていました。続くペアには先輩のりくりゅうや高橋成美さんから指導を受けてきた春澄ペアが登場し、海のブルーをイメージした衣装に身を包み、海賊を披露。結成から数ヶ月のペアとは思えないほど息の合った演技を披露し、ダブルアクセルなどを次々と成功。スロージャンプでの転倒はありましたが、所作も美しく、リンクサイドで見守る高橋さんも何度も拍手を送っていました。この競技会デビューの演技で 42.34 点を獲得。8組中5位通過となっていましたが、世界ジュニアミニマムスコアを無事クリアしていました。そして女子シングルの31番滑走には、牛田いくら選手が登場し、レッドバイオリンを披露。冒頭から美しい演技を披露し、ジャンプも次々と決めるも、惜しくも最後に転倒。55.67 点で8位となっていましたが、上位は接戦ですのでフリーでの挽回を誓っていました。そして、圧巻の首位通過を見せたのが島田選手。昨シーズンのライオンキングを継続しており、ジャンプを完璧に決めるだけでなく、ステップやスピンもレベル4で揃える徹底ぶり。2位に大差をつける 71.49 点で衝撃のジュニアグランプリデビューを飾っていました。この日本の若きスケーターたちの奮闘を見た多くのファンの方々からは、SNS 上に称賛の声が寄せられており、続くアイスダンスやフリーへの期待の声も寄せられていました。詳細をご覧になりたい方は、説明欄の URL からどうぞ。